10代三輪久節氏とともに萩焼復興に尽力し、その業績は後に続く作家たちに絶大な影響を残し、萩焼中高の祖とも仰がれている12代坂倉新兵衛氏。この古丹な趣の本作は、作者最晩年の茶碗。萩焼茶碗の源流である高麗茶碗に思いを馳せ、技巧を超えた無心の境地から生まれた茶碗です。井戸ではなく、菰貝茶碗であるのも、そこには、見込みの鏡に陶芸家として歩んできた作者自身を映し、顧みる意味があったのかもしれません。萩焼復興に尽力された作者のすべてが映し込まれた、後世に伝える現代萩茶碗の遺品です。